地震の用波動という変なるもの王となくする、まあ、これは今の感じでいうと宝というで、ね、でここのところを調べてほしかったんです。皆さんに自称で硬いっていう、で硬いっていうのはあの硬いっていう、こういう硬いことを硬いっていうんですけど、で何が硬ければいいんだっていうふうになっていますので、硬いっていう大きな意味があって、ものが硬いという硬質という、それからまあ充実してしっかりしているという意味もあるらしい、決然とした様と引っ張りとしているという、意志がしっかりして揺るがないという、こんなふうにも書いてあります。まあ、落ち着いている、この中からここにちょうどいい意味を皆さんが選ぶわけです。でもいや私は針硬いの好きだから針の硬さというふうに解釈したいと、でも構わないの、硬い針好きなんだからっていうでも問題ないし、血栓っていうのもいい感じだと思う、判断力があって治療がこう判断力に富んだ治療という、で、まあ、判断力が富んだ治療がとても大切なんであるという、判断力だっていうもう解釈でも構わない、それからまあ意思が揺るがない、まあ、これが一番いいですかね、落ち着きがある、治療は何と言ったって落ち着きが大事なんだよというふうに解釈しても構わない、自分にしっくりする意味を選んでもらう、針治療で何が大事なのか、硬い針がいいのか、判断力があった方がいいのか、落ち着いている方がいいのか、自分で選ぶという、だから先生によって読み方が変わる、もしだからガイドブックを読んで、ガイドブックを読んで、ガイドブックは、この必然の意味を取ってしまうと、みんなその気になって読んじゃうわけですよね。これはもう必然という意味なんだという。もうそのままその頭に染み込んじゃいますので、まあ、それはそれで一つは間違いはないんだと。こういう考え方というところまでは、もういかなくなるということが、マイナス要素で、ガイドブック。翻訳本はちゃんといいところまで教えてくれてる、他のもう一つの考え方について教えてくれないというところがあるということですね。今中国の辞書で気というのを調べると、まあ、分かりやすく言うと天地人に満ちている整備満ちている生理物質というふうに書いてあります。これ以上調べようがないぐらいしか書いてないんですが、でも実際は今冷蔵なんかで使われているというふうに分類するというか、心が入っている、まあ、精神でも構わない、それから呼吸というのも気に属します、それからこれがポンポンとこのまま来る。中国で使われている解説ってこれだけなんだけど、どうもこれだけで納得できない。これも正しい解説なんだけど、やっぱり自分でもう一回考えて他の方をしたら、どうしても呼吸という、それから心という、もう絶対的に相当するわけです。基本としてまあこういう辞典は大事だし、注釈書も大事なんですけども、あとは自分で足りないところは自分でこう考えていくということになります。で、これでもう読んじゃうと、気はこれであると読んじゃうと、まあ、これ以外のことは考えていません。無視しちゃうわけですね。東洋医学のいいところは心身一体ということ。心のところはこれが抜けるわけですが、体に充満している気というのはこちらのことで、心のことを抜けてきますので、東洋医学でありながらちょっと偏った解釈になってくるという、どんどんこうずれてくるんです。でもまあ一つは自伝のが悪い線もあるという。いうことなので、あとはやっぱり読み手が
これ冷静に修正していかなきゃいけないところはあります。今日は一つだけ皆さんに調べてほしいのがありまして、属という所属の属ですね。で、まあ、スライドにはいくつかの用例を出したんですけれども、属有疾病という属有疾病という用例。疾病があるまで分かったけど、これどういう意味なのかという。データ属有という、まあ、言葉も九神十二元にあるんですけど、ね、左と右と命令というのは、この属って何なんだろう。左を右に動させろっていう意味だ。属という。もう一つぐらいですね。属異病者という、まあ、こういう言葉もあって、この属属はどういう意味なのか。医師を病者にどうするんだという、まあ、属属。あとは有名なところでは、経脈炎に肺に属し、大腸をまとうという、まあ、こういう言葉も何度も使われてきますけども、この属はどういう意味なのかという、肺にどうしたのかという、これ大腸をまとうという、まとうんだなと分かるね。肺に属しっていうのは肺にどうなったのという、肺に属しったら全然読んだことになってないんですね。肺に属しって、でこれをだから、まあ、単純に言えばこういう専門用語を患者さんに説明できる言葉にしなきゃいけない。そこまでまあ努力しなきゃいけない。で、それって初めて分かったということなので、これを肺に属し大腸をまとうとかするんだって、誰も患者さんでも分からないし、皆さんも分からない。子宮を病者に属せよって言ったって、何のことか分からない。左をして右に属せよって言ったって、読んだことは読んだんだけど、全然分からない。それから、属有疾病とかって言ってもわからないですから、こういう意味の中からこれに適そう適当なのは自分で選ぶという、解釈本はもうすでに選んでくれてますから、まあ、それも構わないんだけど、選ぶ楽しみを自分でやるという、自分で歩くという、解釈本は選んでくれたのでそれを読めばいいわ。それはガイドブックと同じなんだけど、ガイドブックに沿ってまたお店に行ってみたり、まあ、他の店に行ってみたりとか、いろいろしながら選ぶことがとても楽しくなる。ここが楽しくなったらもう閉めたもんなの。もう1日や2日で古典って好きになるんですけど、それが楽しくないと、まず弾くの面倒くさいっていうのはもうダメなんですけど、弾いて、あ、こういう意味があって、これにはどれがいいかなとかって、着せ替え人形じゃないんですけど、自分でいろいろ考えて選んで合わせていって、あ、そういうふうに合わせるといいなとかっていう、いうのが分かってくると、まあ、全然楽しくなるんですけど、それが面倒くさいんですよね。実際はね、考えるのが面倒くさい。で、考えるというのは やる気の連続という気持ちがあって、変化を対応するという、そもそもやる気がないと、まあ、考えられないんです。やる気が大事なんだということなんですけども、これだと何がいいかというと、委託して病気があるって言ったら絶対読めないわけだから、これはなしですよね。委託してなんてありません。で、結んで病気があるっていうのは必ず難しいし、注いで病気があるっていうのを読めない。どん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 消去していくと、まあ、これが一番まあ分かりやすい。連続して病気がある、連続して病気があるので治療を勉強したいっていうような、そういうストーリーがある。連続って言うんですね。集めて疾病があるっていうのを、まあ、ちょっと解釈しにくいので、そしてどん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 消すと、やっぱりほぼこれしか残らない。これに関してはね。で、まあ、次分かりやすいのはここですよね。属異病者、ちょうどいいのはここにこう書いてあって、もう
これで決定なんですけど、意識を注ぐということは俗という、だから患者さんに意識を注げという文章です。つまり読み下せず医療描写に属せって呼んでるんですけど、中身意味的には患者さんにあなたの意思を注ぎなさいということが書いてある。要するに集中しなきゃいけないということがここに書いてある。これももうこれは意外と簡単にこう言いつながりで、あ、これじゃないかなというふうに出てきます。熟語で俗意って熟語もありますから、これももう探せばすぐ出る問題です。次は肺に属し大腸をまとうという、経脈が肺に属し大腸をまとうというものです。まとうってどういうことなのか、でそれに対して属ってどういうのかって、結構難しい問題なんです。まとうというのは、このものに対して外からこうまとうというのはまとうというもの。これは反対する言葉で肺につながるという続くというのも読めますし、肺に結ぶというふうにも、肺に結び大腸にまとう、まあ、読んでも構わない。それから肺に注ぐという読み方ももちろんあるという。そうすると経脈って一体何なんだという前提が必要なので、経脈には経血という血液が流れる、液体が流れているというのは、その経脈線の前提ですので、液体で物事を考えなきゃいけない。で液体がそこに結ぶというのはありえないわけです。液体がそこに結んじゃったとか、手を結ぶとか、形のあるものが結ぶのは結ぶであって、液体が手を結ぶのはありえない、混ざるというわけです。そうすると液体でこう解釈するとこれしかない、液体で考えるなります。そもそもだからこの人たちは経脈をどう考えていたのかっていうのは下地に持ってないと、まあ、これ読めなくなる。そこは曖昧だとここも曖昧に読むしかない。で一応前提としては経脈には栄血っていう血液にのようなものは液体が流れている。液体でこの文章を全部考えなくてはいけないので、ここはまとうと、まあ、注ぐという、大腸をまとうというのはこういう血管のようなものがあって、こういうふうにこう網の目のようにこう表面をまとうという、表面をまとうという網だから、こう網をかけ合いです。表面を網のようにまとうのをまとうという、表面をまとう。でこちらは、注ぐなので中心に対して注ぐという、コップの端っこに注ぐと誰もいません、こぼれるだけです。真ん中にチューッとお水を注ぐという、注ぐというのは真ん中に注ぐのを注ぐという、つまりだから注ぐ属するということはこれに対して真ん中に注いで、で、まあ、次に出ていくんですけども、楽というのは外側をまとってまた次に行く、まあ、こんな風に構成されている。ことは経脈っていうのはその臓器か、まあ、この臓器でいうと中をストレートに行く巡りと外をこう2つ巡るが2つあるという、まあ、こういうことになる。中を栄養すると外を栄養する。で初めてここが肺に注ぎ大腸にまとうというふうに読むようになります。で初めてこれで完成、納得した液体ということで考えていく。でせっかくですから、まとうという言葉をちょっとこの字を調べてみます。結構こういうの慣れている感じもとりあえず調べるという、慣れてなくても調べるし慣れても調べるというということで、まあ、楽を調べると、まあ、普通まとうと絡まるという、絡まるね、まといつつと取り囲むというのがここにあります。一番近いかもしれないね、分かりやすい取り囲むという意味があります。
まあ、くるむとか、まあ、束縛するくるむとかっていうのがありますので、総合するとやはり臓器の外側をぐるっと絡むように取り囲んで留置するということになります。初めて抱くということも、まあ、こう完成で、外側を栄養するのを楽と言って、中心部を栄養するのを俗と言って、それは栄養する物質、物質というか液体が栄血という、いうものというところですね。経絡というのは経脈変の時にはそういう液体というものを考えていて、そういうものが、大腸なり肺なり体を栄養していたんだという、まあ、響き現象じゃないよ、この時点で言うと阿南響き現象とか、そういうことじゃなくて生理学として考えていたというということが、まあ、これははっきりするということです。で、難しいのはこの霊鎖俗部という左手と右手なんですけども、左手と右をどうしろというんだということですね。まあ、これはもう自分たちの針に関わってくる問題なので、本当にこれ丁寧に読まなきゃいけない、流しちゃいけないところです。左っていうのは、僕は逆だから、左は押し出なんだ、押し出か。右利きの人でいうと押し出で、こちらは差し出になっている。この文章は左に、押し出を差し出にどうしろとかっていうふうに書いてある。押し出と差し出の関係が書いてあるので、左と右というどうしろというのは、まあ、ポイントになっていて、ここをずっとこう、左手と右手をどうするんだということで、左手と右手を続けるという、これは悪くない、こういう、左手と右手の動きは一緒なんだという、連動性があるんだという、意味でか読めばこの通りになります。左手と右手をつけて差しなさいというのは、ちょっとよくわからないんですけど、今でも日本ではこうやって左手と右手近いですけど、昔の針の刺し方が今私たちにやってるのとも違うらしいので、これ違うかもしれない。左手で右手を集めろっていう刺し方はないので、おかしいで、綴るは文章を綴るで、注目するっていうのも左手が右手を注目するわけにもいかないので、それから左手と右手を結んでって言ったら、これ針刺せなくなってしまいますので、それはなしですね。左手と右手の液体を注ぐって針とは関係はありませんから、これなしで、左手は右手に委託しなさいというふうなことは多分ないと思うんです。残るとやっぱり連動性を持ちなさいというとか、押し手と差し手は連動性を持ちなさいという意味なのかもしれない。そういう形で、まあ、意味を選んでいく、いっぱいある意味を一つ一つ合うか合わないか、自分で納得、合理的に納得できるかを選んでいって、まあ、解釈していくという。押し出は差し出に対して連動性を持たせなさいという文章だという。押し出は差し出に対して連動性を持たせなさいということで、針を刺す手と、壺を取る押し出というのは連動性が必要なんだということが、まあ、書いてあるという。だから壺を取る手と刺す手は全然関係ないところをやってるわけじゃなくて、きちんと壺を取った手と刺すポイントは同じところをきちんと選びなさいという、そういう意味かもしれないし、まあ、操作の 連動性を言うのかもしれないという意味があるんです。だから俗という漢字が仮に何回も出てきても同じことなんで、調べて買うものを入れていくということです。まあ、こういうふうにして一応いちいち調べていく。じゃないと左を押して右を属せよと呼ばれたって、全然わからないうちに素通りするしかないので、
なんか分からないことがたくさんあったまま、分からないことがたくさんあったまま次の段階に進むと、なんか何にも到達感がなくて、分からずにもう次のフェーズに行っちゃうわけですから、永遠と分からないっていうことなんです。分かることが1個あって、それを手がかりにあの結構あの謎解き方式で分かるようになりますので、なるべく1個を丁寧に分かるという。で、俗ということが分かってくると、いろんなところの出てくる俗が分かってきますので、スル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 っと繋がってきますので、これでわーって一気にいきます。その他に例えばさっきやったところで楽というのがあって、まあ、絡むも楽だけども、他に楽が出てきたり、バーッと見てみると、どうしてもスルスルスルっと分かってきますので、どんどん分かる範囲がどんどん広がってくる。普通にこう前から手順読んで読んでいくというのも必要なんですけど、分からない言葉は徹底的に調べて、これが1個分かるとスルスルスルっと分かっていきますので、そのスルスルスルっと分かるところが喜びなんです。ああ、これ面白いなっていう、他をやってみようっていうふうになったんだなっていう、それの面白さがもう分かったらもう締めたのというところです。英脈変の治療といって、霊痛の代表的な治療が書いてあります。でこれは盛んなればというのは、今の言葉になると実のこと。これは脈診に基づく陰陽の調整がまず第一でやっています。経脈変で書かれている治療というのは、あの霊痛の時代どういう治療パターンでやってたかというのはここではっきりするんです。まず脈診をやってたということです。で脈診で、陰陽虚実を判定して調整をまずやっていきます。また脈診して治療するというのは割と古い治療になります。今から2000年前ぐらいのもう古い治療という。でそれでその他として 脈は整ったんだけれども、まあ、表地的にまだ熱いところが残っている、まだ冷えが残っている、冷えているところが残っているところに対しては補足治療をしていってようです。それはどういうことかというと、ちょっとまだ脈を治療して、まあ、脈良くなったんだけれども、まだ触ってみたら足が頭が温かくて足が冷えていたのがまだ気になるので、これに対して少し治療を追加していこうということです。でこれを、熱すれば早くし、寒すればこれをとどむということで、即死即罰をここで行って、冷えているものに関しては治心を行っていたというのが大体これで分かると思う。基本的な治療は脈診に基づく陰陽調整というものをやってたんですけど、まあ、どうしても治りきらない場合は、まあ、熱冷えに対するまあ補助的な治療をやっていたという。それからまだ気になるところは落ちくぼんでるところ、寒下っていうんですけども、なんかここをちょっと気になるなっていうので、また補足治療として寒下すればこれを吸収する。もし、治療として気になる所見がここからここまで何にもなければ、何にもなければもう脈診だけの治療でどうも終わってたら、で脈の治療をやって整えば結構良くなるということが、まあ、気がついたという。でもやっぱりどうしても残る人がいて、冷えと熱に関しては、まあ、対処していた。それからまあツボがすごくこうへこんでいたところがあったら、そこにはお灸をしていたという。で次は不正不虚、まあ、脈診で、あまりこう虚実がわからな という場合は経を持ってこれを取るということで、脈診で所見がない場合は結ぼれ、まあこの経を持ってという場合は経は経死という言葉なんですけど、まあ、こりを対象にする、まあ、表示的な治療を中心にやってたというのはここで書いてある。脈見たんだけど、脈よく変化がわからない、変化がなかったという場合は、とりあえず、寒熱を処置して、寒下を処置して、あ、それでも何もなかったら、直接その患部に対して、まあ、コリを対象にどうも治療していたということ。これが、まあ、霊数の時代の治療ということ。でほぼ、まあ、僕なんかこれにことにどんどん近い治療をやってる。僕の治療だから霊数の近い治療をやっているという、脈診で全てというわけじゃなくて、脈でよくわからない場合はもう脈は捨ててこちらからこう始まるという。例えば
中学生でスポーツやって捻挫したっていう場合は特に脈に大きな変化は出てませんので、熱感のあるところを中心に治療して、まあ、標準的な治療で終わると、まあ、そういうことです。まあ、若い人で重いものを持って腰痛めて他に何の所見もないという場合脈診をしてもどこも悪そうでもないしお腹も悪そうでもないしという場合はもう直接不正不虚経を持ってこれを取るという、まあ、このもうコリを対象にして治療を優先にした方が早いわけです。つまりそういうことをまあ選択していく、何でもかんでも脈を始めて調整してっていうことは僕はしないので、する人は脈診で明らかにおかしいという、これ整えなきゃいけないっていう人はまずこれ優先、脈見たら別に大きなトラブルなさそうだし、防分問説にして大きな所見がなければどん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 この段にこの順番に沿って治療していく、これがあのレースの治療という、レースの治療という、で一つ一つの言葉はもう難しいものは何もないという、難しいものは何もない、でこれを早くするというのは何を早くするのかというのは昨日話したところによって、熱湯に手を入れるというのがありますので、あれのことです。熱を指すは、手を持って湯を探るがお得にせよというところがここに反映されている、でここは早いというのは即死即罰のことだなってピンと来てしまえばここは全然スルスルと分かる。で、まあ、冷えているのは九品十二元で女子除罰ということなんですけども、女子除罰の一番長いのは地震という、ゆっくりゆっくりって言ってゆっくりやってるにも地震してしまったっていうぐらいで、これはゆっくりの、まあ、典型的に地震した方が早いという。ということで、冷えているところは今地震が望ましい、実にシンプルな治療をやっていると、で、へこんだところには、まあ、陥没しているところには灸をする、ツボが古くなるとどんどんへこんできますので、こういう処置とかなかなかこう改善しにくいので、そこに対してはお灸が適正であるという、まあ、結果に到達したという、でそれをまあ裏付ける資料として前の陰陽二十五二編という編で、でこれは十八巻の七丁というのと、まあ、前にも言いましたけど、例数を最初から読んでいくと九品十二編といって、一番分量がある経脈編までいくともう大体一二でして、まあ、その頃人生も終わってしまうんですけど、結構時間かかるんですよ読むの、まあ、10年ぐらいかかるんですよ自分でやってると。10編ぐらいまで、そこでもう疲れちゃってっていう、丁寧にやってて、そうなんです。なかなかこう、陰陽二十五二編っていうところまで読む人って少なくなってる。そういうところに結構いいこう言葉が書いてあって、ヒントが書いてあるんですけども、なかなか読む人がいないので、なかなかこういう紹介はされにくいというところです。どういうふうに書いてあるかというと、安寸光人寧胃腸陰陽って書いてある。さっきの経脈編の陰を整えるというのはここに書いてあります。なんで どこをどういうふうに診断して陰を整えるのかというと、ここは寸光と人脈って、人脈ってこの脈、寸光は手首の脈、これとこれを比較してこっちが陽の気を見るところで、こっちは陰の気を見るところで、こちらが強ければ陽の気が多いので陽の気を遮放して陰の気を補っていく、でこちらが小さくてこちらが強ければ陽の気が少なくて陰の気が多いので陽の気を補って陰の気を遮するという、陰陽バランスを整えるということを考えた治療が、まあ、かつてあったんです。かつてあってこれが後に発展して六部上維新の浅いところが陽、深いところが陰に置き換わったわけです。ここで陽と陰を見ていたのを2つ見るの面倒くさくなったりらしくて、手首1個でやりたくなって、これは浅いところが陽、深いところが陰、陽と陰の調整という、陽と陰の調整がもうここから始まって、これが今六部上維新にこう変わったというものです。
まあ、脈診に基づいた陰陽気の調整。経脈で何やってたかというと、陰陽気を調整した。経脈の陰陽のバランスを整えていたという。体の中の陰陽のバランス。整えていたということで。何々の治療ということではない。調整ということですね。体の調整という。だから治療というのは、こういった調整なんだという。いうことなんですね。それから、まあ、3番目先にありますけど、その欠落なるものは脈決して巡らず、これを決すればすなわち巡ると言って、これはもう志らくのことをはっきり書いてあります。血管が結ばれて流れない、もしそれを切れば血管は流れるんだ、血は流れるって書いてありますので、志らくをやってたってことが分かる。難しいのはここの長い文章がとても難しいので、ここをちょっと調べ直しということになる。これは血というのは堤防が決壊するという、決壊で切れるという、しらく流れが悪いところをしらくすれば流れは良くなるという、しらくをやってたんだと。陰陽二十五人編では、脈診で陰陽調整を先にやって、2番目の治療をやって、でダメだったら3番目の治療をやってたということが言えます。経脈編で共通するのはここの脈診をして陰陽を調整したということで、全数では一応脈診法というのが出てきたということで、脈診はこういうふうに腎液行進といって手首で喉で見る方法で、難行になって初めてこの手首で見るというふうに置き換わってきたわけで、一番最初に編集方針を見ると言って、1難から19難まで脈のことが書いてあると言いましたよね。それはだから難行は脈のことで、寸法の脈で病気が全部見れるということができるようになったので、もう嬉しくって、そこを書いてあるわけです。今まで全数だとこことここだけだったんですけども、難行の時代になってくると、寸法でいろんな病気見れるようになったので、そこのところちょっと強く主張して、あんな古臭い脈診はダメだみたいな、古臭い脈診はダメだみたいなことが書いてあります。で、寸法脈診の優位性というのが書かれていて、それ以降、私たちは基本的には寸法脈診を使っているんですけども、歴史はあるというところです。で、寸法脈診の前段階として、陣営寸法診とつながったという、そこで何を見ていたかって、陰陽を見ていた。だから寸法脈診の初期の頃は陰陽を見ていたわけです。風鎮だけしか見てないわけです。その後に風鎮、右鎮だとか五臓六腑だとか十二経脈とかどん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 要素が入ってきて難しくなってきたわけです。ということだから六部上位診は難しいに決まってるわけです。もともと陰陽しか入れてなかった、この陰陽しか入れてなかったものをどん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 この中に入れて盛りだくさんになってますので、まあ、複雑になってきている。それがまあ難しい理由で、簡単にするんだったらいいように戻せばすごくシンプルなわけなんですけど、まあ、この辺が、まあ、できるかどうかは難しいですけど、で、まあ、これからちょっとこの後のここをちょっと見てみたいんですけれども、その寸法を人命寸法を暗示持って陰陽を整う。その楽に決するものは脈は決して血巡らず、血が流れない。これを決せばすなわち巡る。血というのは結界切るということです。まあ、難しくない文章です。で、まあ、難しいのはここの文章で、まあ、切順は前に出てきたなでさすりという。で、この経絡の凝りって書いてある。この初めて凝りっていう。私たちが今使っている凝りっていう言葉はもうすでに霊数というところに出てたわけです。凝りっていう言葉、なんで凝りってこれ言うのかっていう、なんか凝ってますねって言いますよね、普通に。なんで凝ってるっていうの、凝りっていう感じはここにもすでに出ています。凝りしぶりという、しぶりという、凝りしぶりという、だ凝ってるのは凝ってしぶっているという、まあ、漢字で表すとこういうことで、で、まあ、結ぼれて流れなくて通らないっていう。だから凝りというのは、経絡が流れ、凝りしぶって結ぼれて流れないものを凝りと言います。筋肉の凝りじゃないんだって。筋
筋肉が偶然凝ってるだけの話で、問題は経絡が流れてないのが凝りなんだということです。経絡が流れていない。で、これ身において皆痛み、しびれをなすって書いてある。痛気をなす。もしこれがあると凝りが強くなると、体の中では痛みとかしびれとかそういうものを発生させる。もう僕たちが今やってるのと全く同じです。凝りが強くなって痛くなったり、頭痛がしてきたり、腰が痛い、肩が痛い、神経痛になるとか、全部もう行食という、行食という感じでは二次にあったりも。では何かというと、筋肉の凝りじゃなくて、経絡の流れが悪いものというふうに昔の人は考えています。経絡の流れ。で、治療はどうするかというと、まあ、甚だしくは巡らず、で、ゆえに行食す、凝るという。で、凝るものは、気を致すに持ってこれを温むという。行食は気を致すに持ってこれを温むという文章があって、まあ、ポイントはこの致すってどういうことなのかということになります。だからこれは凝りの取り方を書いてあるわけです。凝りの取り方。どうやってやるかというと、気を致す。まあ、凝りを取るには気を致すのが大事なんだけど、どうやるかというと、持ってこれを温むって書いてある。で、致すというのは招き寄せるという。気を呼び込むということで、そこに気を集めるとよく言いますけれども、そのことです。僕たちが使っている気を集めているというのは、昔のチキって言っていたわけ。招き寄せるという。招き寄せるのが一番いい方法というのは、これを温めることであるというふうに書いてある。凝りを取るのには、気を招き寄せて、それが一番いいのは温めるということです。で、流れない血液が調和して、治療は終わるというふうに書いてある。だから温める治療は凝りを取るのが一番有効なんだとここに書いてあるわ。あの針で凝りを取るという方法もあるけれども、温めるのも凝りを取りやすいという、まあ、普通温泉療法とかお灸とか、まあ、そういうことがいいんですけれども、まあ、僕たちの治療ではお灸というものが一番凝りを取りやすい道具であるという。で、それに代わって針でも取れるというふうに後でできるようになっただけの話。一番いいのはやっぱ温める治療が望ましい。ここに、氷っていう言葉が出てくる。で、これを凝りをよく撫でさせるということですね。撫でさせる。昔の人ももうあの体の凝りをよく探っていたということです。これははっきり。で、これは2番目の治療であって、1番目の治療は脈診をして整えるのが1番目の治療で、2番目の治療はそれでも治らない場合を全身をよく触ってみて、どこかに強い凝りがあるから、そこを温めて凝りを緩めておけば、まあ、病気は治るんだという考え方。それでももし治らなかったら、どこかにあの血の滞りがあるから、それは白くして治せっていうふうに書いてあるということで、これがまあ基本的には霊数の治療ということ。霊数はある程度ストーリーがあって、それで脈診をする。で、脈診をしてまだ残るものがあれば、体のまだ残っている関連と虚実をと凝りというものを丁寧に取っていく。それでもまだ残るものがあれば、シラフをしたり、あのへこんでいるところにお灸をしたりというような形で治療していくということになっています。これが霊数の治療という。で、それが脈診による治療というものが強調されていくようになって、これからいくようになっていく、難行になって、脈診でもう少し治るぞというので強調されていて、脈診による治療というのがどんどん展開されていきます。で、今、現在塾もそうですけど、古いタイプの治療をやろうとしているわけです。古い時代の治療ということで、まあ、大きなのは脈診ということですよね。大きなテーマは脈診というのは、今、霊数で読んだ通りのものである。霊数の脈診と今やってる私たちの脈診は違うんだけども、でも脈診を第一とすることは同じ。その他にはいくつかの表示的な補助治療を行うということです。
まあ、これがまあ大きな特徴になっている。だから伝統鍼灸とかでいうので一番ポイントなのはやっぱ脈診ということになってくるわけです。脈診という、それから体を丁寧に観察するという、これも伝統鍼灸の特徴になる。体を丁寧に観察して何を観察するかというと、まあ観熱虚実という、観熱虚実と、ここで言うと行食という、行食感というものをまあ丁寧にまあ観察するんだという、あと肝炎もそうですけれども、こういうのがあったらそれに合わせた治療を適切に行うという、で体を整えていくわけです。陰陽気を整えてこういう異常なところを整えていくというのがその伝統的な治療ということです。だから頭痛の時にどういうツボがいいんだとかって考えちゃうのはもう少し別の治療ということになります。まあ、おおよそはこういうことです。これがまあ一つの治療になります。で、伝数のこの時代ですけど、もう少し古い時代というのはこの治療がメインだったんですね。この治療がメイン、先にこの治療が先にあって、後で脈診という診察法が発明されて、こっちの方の、治す力が強いということが分かったので、こっちが1位になったと。もともとは体は、もともとはつまびらかに、寒熱清水とかって一番最初に読んだところなんですけども、もともと読んだところは丁寧に体を探って、こういうものがあれば整えれば治るんだという段階がここにあったんですけど、でそのこの段階になって脈診というものが発見されて、これが強調されてきた。だけど霊数の場合まだ脈診とその他の治療は合わせて行うべきであるというな段階になったんですけども、これがもう少し経ってくると脈診が全てという、脈診が全てという流派もどんどん出てくるわけです。これが強調される、脈診が全てもこういうことは私とかはやりませんという流派も出てくるわけです。で古い時代の医療とはこれとこれとこれを含んでいる、だから脈診が全てが古いんじゃなくて、脈診は古い治療の中で割と新しい治療、新しい古い治療、こっちは古い古い治療ということで、レースに書いてあるのは新しい古い治療と古い古い治療が混じったところがレースの立場という、で難行とかどんどん時代がこう減るにしてくれて脈振動が強くなっていく、何でもかんでも脈振という形になっていく。だからまあ経絡治療の先生では脈振は今回は取らないっていう先生もいます。脈診を捨てるとかっていろんな治療の中でこの症例に関しては脈診は取らないで不審を主に、主にしたいとかいうふうにする先生もいますので、まあ、何とも言えないんですけども、まあ、脈診がの、割合が強くなっていくというのはだんだん新しい古い治療ということです。これで歴史がだんだん分かってきたので、自分はどの立場でどういう治療をしようかっていうのは、まあ、これで自分で決めればいいわけです。私脈診得意じゃないから古い古い治療をメインにやりたいとか、私脈診得意だから新しい古い治療方式、いや私中間でいいやという人もいるだろうと、これは自分で選びどころというところ、自分で選ぶというところですね。経絡治療の中では割とこちらの脈診法に重点を置く先生多いんですけども、では新しい古い治療というやつね、まあ、中間程度に言うとは霊数の治療という、でその中でもちょっと古い人はまあこういう治療をやってたということです。まあ、脈診がとてもうまくて脈を整える力が強ければこれで十分かもしれないんだけど、まあ、できない人はやっぱりちょっと愛の子でこういうのが必
要であるということで、まあ、特徴は一応脈診が発明されたという。でここの時はまだ腎芸寸行診から新しい古い治療では寸行脈診で手首の脈に置き換わったというのが特徴になっています。あとは、体を丁寧に触るという、これがまあ古い、古い、もっとここから見れば古臭い治療はこういうことをやってたという古臭いという治療で、もう私たちは古臭い治療をやりたいので、古臭い治療ってどういうことなのかというのを、まあ、ずっとこう例数とかを読んで探っているという古臭い治療。よくあの 古いのは悪いみたいなイメージありますけれども、古いのが悪いとは限りませんので、古い方が楽しいことがたくさんあります。今あのご飯炊くのだってあのスイッチ電気釜で炊けますけれども、うちなんか今土鍋で炊いてます。土鍋で炊いて美味しいんですよ。もう電気釜いらないぐらいで、なんか今昨日も懇親会で私は鍋で炊いてる人っていう人がいましたけれども、だんだんそういう人が古いご飯の炊き方をやってる人も出てくる。今やっぱ古いは古いなりに味があって、できればだからかまどを作って巻きくべて炊いたらもっと美味しいんだろうなと思って、そういうのやってみたくはなるんですけど、だからいろんなその新しい技術が導入されるんだけども、新しいのは必ずしも技術は限らない、古い時代のいい治療がいいかもしれないという。鍼灸自体が全体で古臭い治療なんだから、古臭い鍼灸治療の中のまだ古臭い分野なんです。すごい古臭いのにあったりっていう、その古臭いのをまあ楽しむかどうかというところですよね。これからは交換という話をちょっと聞きたいと思います。他の本と比較するということです。今標準的に使う例数というのがあるんですけども、別の伝わり方をしているテキストがありまして、それをも高一教というのがあります。まあ、それからまあ対処教という例数があって、ほぼ同じ文章が書かれているので、これとこれとこれを比較すると微妙な違いがあって、自分たちの例数がいいと思ったんだけども、こっちの例数の方がいいような感じがすることもありますので、こういう文章の中でなんかここのところがよくわからないという場合は、辞書を調べるんだけども、辞書を調べてもどうしてもなんかわからないという場合は、こういう交換で他の本に書かれている例数というものを引っ張ってきて参考にすると、意外とこんなのがススッと一遍で取れる可能性があるということです。ここではこういう A という字になったんだけども、B という字にこの高一教の例数はなぜかとすると、これで解釈したら一遍で話が通ったってこともたくさんあるので、例数だけで苦労しているっていうのも一つなんですけども、ちょっともう一つの、本を見ながら比較するともう少し早く分かるというのが、まあ、一応交換ということがあります。これはもう少しあの上級にはなってくるんですけども、でもこういうのはあるんだと思っててください。で具体例をちょっとやりたいと思うんですけども、例えばあの A という文章が例数の他の辺にも出てくること結構あるんです。 A というこの文章が例数の他の辺にも、まあ、抽出することが重ねて出ることがあるので、まあ、それとそれを比較しても構わないので、これは、まあ、家の中の照明ということで内照と言います。内照話の内照と言います。まああのこちらの他の本で見つけ出すというのを外傷という、まあ、専門用語になりますけど、まあ、内傷の例はそう多くはないんですけど、たまにあるという、だから外傷はたくさんという形で、見ながら比較していくという。で、まあ上の段の気迫答えて曰くというところが分かりますか。気迫答えて曰くの丸一は等という、丸二は
たいという。丸三は、たいになる。まあ、こんな風になっているのは、手やく答えていわくの答えというのは、こうなっていますね。そのところ分かりますね。で、たいと等ってどういう風に違うかというと、たいというのは目上の人に答えるという。まあ、答えるって言えばいい。という場合、このたいというのを使います。一般的に答えるという場合はこの字を使います。あるいはまあ竹冠のこれですよね。で、ここの文章は皇帝という偉い人に家来の気迫という人が答えてますので、命令の人に答えているので、ただ字はこちらということになります。で、したがって古い意味としてはこちらの方が古い。答えるという字を使っているというのが分かります。で、こちらの丸一は新しい意味が分からなくなったので、とりあえず答えるの答えるに置き換わってしまったということです。こんなふうにして読んでいくわけです。なんでこういうふうに違うのかなという。で、その次のずっと降りていって、丸一の九別の道という。九別の道という。で、九別の道ってどういう道なのかわからないんですけども、それを丸二で、まあ、対処経というもので見ると九字の道になっている。九字の道。丸三もやっぱり九字の道になっているとすれば、これは九別は字が間違ったんだなと、これすぐわかるわけで、この別って一体何の字なのかとか、延々調べたって何の答えも出ないんです。100年経って出てないぐらい出てこないんですけど、これはもう、そっちの方見たら急し、それはお急と針の刺すこと、こういう、やり方、箱でもお話が通っちゃうので、これでスルスルということです。ということです。まあ、そういうふうにしてこう見ていくということです。最後のところは、まあ、ちょっと複雑になりますけれども、一番下のところは、一番は、気血を得るを、血を売るを定めとなすという。で、2番目は気血を売るを宝となす。3番目は徳という字がなくて気血を宝となすという。まあこんな風に書いてあって、どっちがいいんだろうか。ベースはこれですから、これと宝がいいのか。L という字があった方がいいのかどうかというのをここで考えていくわけです。これはなくてもいいのかという。これは定めじゃなくて宝なのかというか考えると、まあ、今までで言えば貴重であるという言葉がここなんです。これは原則であるという、まあ、いうことなので、まあ、意味的にはこっちを取りたいと。宝を取りたいと。で、秘訣というツボを取った方がいいのか。季節そのものが大事なのかというのと、ここは季節によって壺を選ばなきゃいけないというふうに書いてありますので、こちらが正しいであって、で、季節を宝となすって書いた2番目の対処経の文章の方が理解しやすいということになります。まあ、そんなことがこう比較しながら読んでいくということです。で、ここはその後から何が書いてあるかというと、春と夏と秋と冬では針を刺す壺が全部違うんだという。今まではほら体を丁寧に触って変化のあるところを治療しなさいとか脈をして陰を整える治療しなさいって書いてあるんだけど、もう一つの治療としては季節に合った治療壺があるからそこを選びなさいっていう。困った話がまた広まっちゃったわけ。まあ、いろんな理由がいっぱい入ってくるっていう。基本的なのは脈診をして境地法をするというのが基本なんだけども、その他の流派としては季節ごとに効くツボが違うというので、まあ、一番最後で言うとこの時期で言うと冬は、まあ、理想的には清潔と、まあ、
経血というのを取った方がいいという、あの昨日やったところですね、あの五行血でいうと冬は一番効く粒はこことここなんだっていうことなんです。普通はあの、環境であれば曲線とかっていう方程式ありますけども、この人は曲線もいいけれども季節でいうと清潔と栄潔の方がいいんだということで、タイトンと黄岩の方がこの季節は選ぶべきじゃないかというふうに言い出したいと思います。でまたここでも喧嘩分かれしてるわけです。季節派という人と、いや普通固定派っていう定番を使う人と季節派に分かれているというのが、まあ、ここに出てくるわけですね。でまあ他のところはまあちょっと深めの針がよろしいという、で地震が、まあ、冬は日の巡りが遅いから地震がいいということが書いてあります。去年あ昨日やったようにこれとこれは別物ですということです。これとこれは別物という勘違いでレースに書いてあるからって清潔に針を地震すると痛いだけの話、怒られるだけですということがまあここに書いてあります。秋は経由整形融合の戻ると経血と輸血というのは季節的には望ましいときに書いてあります。これはだからこの四時期という人の考え方という、五行血をどう選ぶかというときに季節でこう選んでいくという、だから冬は白くしちゃいけないし、しらくしているのは春と夏だけということが書いてあるんですけども、そういうふうに年がら年中するしらく一年中する先生と一年中しない先生がいて、あの血が滞っているからいつ取ってもいいんじゃないかっていう先生と、この先生はいや取っていい時期と取っちゃいけない時期があるんだと、取っていいのは血を取って遮光していいのはあの暖かい時期だけであって、寒くなるにかけてはそういうことをやっちゃいけないということは、この先生の言いたいことです。まあ、これ以外の1ページに書いてあるところです。それからは特徴的なのは、飛ばしましたけども、春のところの飛ばしてちょっと見ましたけども、春は、寒なるものは、これは見逃しちゃいけないところなんですけども、寒なるものは、浅くこれを指すって書いてある。ここ分かります？場所。寒と陣というのがありまして、春は、症状がひどければ深く指して、症状が軽ければ浅く指しなさいということが書いてあるんです。で隣の対処経を見ていくと、ここの浅く指せが浅く取れに変わる。ここちょっと気がつくと、まあ、話は早いんですけど、ということは昔の人にとっては刺すも取るも同じ意味に考えていたに違いない、推測が立つわけです。刺すも取るも同じことに考えていた。これは何の役に立つかというと、さっきの経脈編のところに経を持ってこれを取れている、経を持ってこれを取れて、まあ、普通にこれ読むんですけども、経を持ってこれを取れて、ここに取るがあったじゃないですか。もしこれが経死に置き換えられることができるならば、これは経死という、持ってこれを経死せよという言葉になっていくわけです。経死という。これでも置き換えることがもし可能であれば、これもこれで置き換えることができる。で、形詞って言葉はどこにあるかというと、例数の関心編っていうところにちゃんとあるんです。ちゃんとあって、でそれを見ると、でいくと16ページで、ここに形詞っていう言葉があって、3の7B の1。犯人曰く軽視というのもあります。犯人曰く軽視という、軽視という言葉があって、で、軽視なるものは
体系の欠落形分を指すというふうに書いてある。欠落形分を指すって書いてある。で、あ、形式という手法もあるんだとすると、あの連数の形の部分の形を持って、それぞれを形式というふうに解釈し直すと、具体的な手法が連想されるわけです。で、どういうふうに解釈、治療していたかというと、体系の欠落形分という、体系の欠落形分という、を指すって書いてある。ですよ。体系の欠落形分を指す。で、欠落っていう言葉どこかで見ませんでした。さっき見たんです、実は。さっき見たのはどこで見たかというと、陰陽二十五人編だったかな、さっき見たところ。霊数の治療の、陰陽二十五人編の寸法暗示での、括弧3の、丸三の治療のところに、丸三の治療のところに、その欠落なるものは脈決して血巡らずって書いて、血すればすなわち巡るって書いてあって、これ志らくのことって言いましたよね。そうするとここはおそらく志らくをやってたんじゃないかというのがここで推定できるわけです。志らくに全然書いてないんだけど、脈が潰れているって血の流れが悪くなるというふうに考えれば、あの経脈編ではここで志らくをやってた可能性は高いっていう、まあ、これでまた連想できるという連想ですからね。あのこれを手がかりに連想したという交換をして、死とさすがどうも同じように 使われていると、そして使っていいんだったらこれとこれは同じもんじゃないか、実はこれは関心編にこう書いてあって、陰陽二十五人編にも似たような記述があると、そうするとこういうことをやってたんじゃないかと、スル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 とこう溶けていくわけです。そうすると今までわからなかった。今までは形を持ってこれを取るという読んでたのが、これで良かったかどうかってまた反省材料になっていくというようなことになってくるというわけです。それがまあ交換っていうところの役割になってきます。これは、多分取るを取るという辞書を見ても、これ刺すっていうのは多分出てないと思うんです。例えば取るを刺すっていうのは永遠とかあの考えられないんですけれども、まあ、こういう昔先輩たちはこういう使い方をしていたとすれば、それもあの解釈の助けになるということです。では交換の、まあ、メリットということなんですね。解釈がしやすくなるという、まあ、ちょっと近道みたいなのを教えてくれるというところですね。で、2ページに移ってほしいんですけれども、こういうふうに書いてあるんです。59位って書いてあります。はい、U っていうのが読みたくなるんですけど、59位。で、丸には、59子って書いてありますので、またこの刺すと、いいというのは、また同じ意味に違いない。ということで、これ、針傷の、針の傷跡のことをいいと言います。熱病で熱下がらない場合は熱を取るツボがあるからそこを治療しなさいということで、まあ、59のツボがあるのでそこから選択してツボを取っていく。頭のツボは頭のツボがあって、手にだるさがあって熱がある場合は噴門を取れるとかいろいろ書いてあるんですけども、そういう59のツボがあって傷跡と刺すというのとほぼ同じ意味になっています。これはまた通用するということを一応頭には入れておく。そうすると、まあ連続するとこういうことですね。取るということはただ壺を取って呼吸をするか針をするか迷ってはいなくて、取るという場合はここの辺で言うと全部針のことを指すんだ、針刺すことを意味している。取るという場合はここでは呼吸は意味しないという、呼吸はこの辺では考えていないんだって。でも最初のところに急別の像とかって急須の像と言ってるので、急はどうも知ってるらしいんだけども、
今回はここの針を刺すということの、まあ、限定して考えているということですね。それは、まあ、こういう文字のつながりをヒントにする。で、3段目で言うと下痢、損節というのを下痢というんですけども、損節という。で、この文章で言うと山陰の上をさせっていう書いてあるんですけども、丸三番で言うと山陰港を補えって書いてある。山陰港という、山陰の上ってどこだか全然わからないんですけども、丸三の上は統一教で言う山陰港って書いてあるんで、まあ、山陰港じゃないかってすぐわかるっていう、山陰の上どこなんだっていうことです。で、交換をやらない人はここからまあ類推して、まあ、還元のことじゃないかと、まあ、下痢に還元よく聞くから還元のことじゃないかとかっていう注釈をつけていくわけです。もう還元じゃないかとかって注釈をつけて、まあ、その通りだ、下痢によく聞くからとかっていうふうになっていく。でも交換をすると山陰港という説もあるので、山陰港のということも可能性と出てくる、まあ、そういうことになっていきます。これは交換ということの役割ですね。下痢は山陰港というのが書いてある。でもやってみたら山陰港で下痢が治るような気がしない。やっぱ還元の方がよく治るんです。で、まあどういう下痢をこう想定して書いてたかまだわからないんですけど、あ、でも還元の方がいいかなという気はする。でも山陰港って書いてあったからこれ無視はできないところですよね。で、その隣の転勤というのはふくらはぎの小村帰りという、で、その場合はその用を知せというところが2番目の本で言うと、転勤はそのようを理性って書く。これはあの古典によく見られる文字の使い方で、ひいきというもの。あの河和辞典でこのいびなっていうところを読んで調べても出てますので、家に帰ったら見てください。ひいきという、その時には、失明を避けるので、その時書いた時に、リチという、唐の時代の皇帝にリチという皇帝がいたので、リチという字を使っちゃいけないという約束です。失明を避けるので。例えば、日本ではこういうことはないんですけど、もし天皇の名前が広人だったら、一般人名、私たちはこの字を絶対書いてもいけない、使ってもいけない、本を使うときもこの字を使っちゃいけないって約束、厳しいお達しがあって、黒板に書いても捕まるぐらい厳しい、口で言っても怒られるぐらい。だから多分戦時中に天皇陛下のことを、まあ、実名で読んだら怒られたと思うんですが、あれと同じことが中国の昔で行われていて、本を書くときにこの天皇陛下の名前出て使っちゃいけないという約束がある。だから古典書き写す時に地っていう字があって、書きたいんだけども今は書いちゃいけないので別の字に置き換えるというのが、まあ、ひいきっていう現象なんです。だから地という同じ意味を持つ漢字に置き換えてあるわけです。それがリという字、リということです。このお医者さんは地と理は同じ意味であるというふうに考えていたの。地と理は同じという。だから地と治療の量が同じというふうに考える人はここに量を置くんですよ。量、その量を治せっていう。でもこの先生は地は治すことじゃなくて整えることという考えていたので、理という言葉を置いたわけです。
だからまあ基本的な中国の人の考え方というのは、これから見ても分かるように、治療というのは体を整えることであって、を治すことじゃないんだというのは、もともとの考え方ということです。まあ、治療って考える先生もいるんですけど、ね、基本的にやっぱり、整えるな、何々を治すじゃないって、体の悪いところを整えるというのが、まあ、これで東洋医学の基本がこれだということが大体分かってくると思います。そうじゃないと、治すだと永遠とこう悩みが深くなってくる。永遠と悩みが深くなる。例えば、治りが悪い、治りが悪い傷口があって、で東洋医学ではどう治すかというと、これは治しようがないわけです。治りが悪いんだから。だけども、ここを触ってみて、こういう熱感があれば、熱を取る治療をすればいいわけで、そこの熱を整えたという、この寒熱を整えて、変にすれば、結構自然に治っていくものなので、傷を治すというんじゃなくて、ここの寒熱虚実を整えたという、いうことを操作をすればいいわけなんですね。そんなにだから傷口治すのは難しくはない。あまりひどいのは無理なんですけども、その人に 体力に合った傷なら、こういう形で平にしてあげればいいと。で平にするのはどうするかというと、さっき言った、即死即罰という。即死即罰という。まあまあ、血が滞っていれば、しらくをする。まあ、こういうことに展開していくわけです。傷にはいじらないわけです。傷を治すテクニックはハリキューには持っていませんので、この異常というものを平にするテクニックがあるので、それを使って治していくということです。まあ、これがまあチートリートの、まあ、典型的にこういうの出ているというところです。で次は、疎水という。これは丸には疎水、ただの水って書いてある。丸さんもただの水。水と山あいの水がついたものが同じものだということですね。で、こちらが、最初で、こちらが後ということになる。文字という。まあ、簡単に言うと、一字多義ということで、まあ、よく使われる言葉はいろんな意味を持たせられるという。まあ、天才塾でも同じですけども、長くいる人はいろんな仕事を持たせられる。全く同じね。で、メンツが増えてくると、じゃあこのためにはこの人に任せようということで、これ水だから普通の水というのと川というのいろんな意味持ってるんですけど、でこの場合は浮腫のことを水というんです。もう水の病気だからいい、お願いしますというんで、仕事をまたいっぱい持たせられていて、でかわいそうだから浮腫に限って言えば、これ病気の水だから山枝でつけようと、で後から作ってもらえたしという。そこまで分かってしまえば、これはそんな難しい、この関係は難しくないということです。これは典型的な例としては、壺といううちに湯といううちと、それから、まあ、肉好きの湯という、珍しいところで穴かんむりの言うというのもあります。これがよく使われる字で、後からこう専門用語の言うというのがこう出てくるというふうになってくる。まあ、これで壺なんだけども、これだと運ぶとかって意味、移すとかって意味がいっぱい持ってるんですけども、そのうちに壺も入れられちゃって、でこれで仕事大変になったので、専門の壺という表す字を作ってもらって、で流というのが完成した。で壺の中でへこんでいる壺に関してはこの流というのをもらったという、まあこんな歴史を持っているということです。
あこの時の認識でいうと壺はへこんでいるという。もう一回は。これ認識です。壺はへこんでいる。でもこれここのところはへこみも出っ張りも壺なんですけど、ね。実と虚も壺なんだけど、この人が作った時点では虚の壺だけが壺という、こう変わっていったというもの。でなぜこの湯が壺という名前になったかというと、何だこの運ぶ移すっていう意味があったので、これで共通するからということで湯という壺をもら漢字をもらったんです。で なんで運ぶ移すかというと、体の悪いところを外側に運び移すというポイントということですね。悪いものを外に運び移すポイントを言うという、この輸血の言うふうに言われていたので、まあ、その言うという言葉を、漢字をもらえたということ。で、まあ、運び移すの方で結構、こちらの方で仕事忙しいので、この仕事は別の人に任せてくださいというので、新人さん登用して、その仕事を任せた。また2つも嫌だからどっちかにしてよって、虚の壺だけの漢字はこのようなこう選ばれてきたということで、この字を見れば壺というものはどういうものかだんだんイメージがついてくるわけ。この時何を考えて壺と言ったのかが分かるという。ただこれはだから、まあ、愚者っていう言葉があるように、これは社交の意味を持っている字なんだ、とか社とかっていうとか社ってこう取って取り出して捨ててあげるという、いらないものを捨ててあげるという意味で言うというのがあるという。古い治療って社交がメインで治療したけれども、いい時も悪い時もあるし、悪い時なんで悪いのかというと、虚弱体質の時に社交をやっちゃったので悪いので、そこの反省してなぜ悪かったのか、ちょっと体を見ていたら、なんか体力がない人にやったらいけないんだっていうんで、これで初めて体力のない人の治療というのをこうイメージし始めたということを、体力のない人の治療にやった。いろいろやったけど、まだ治んなくて、どうしたのかというと、お腹の調子悪い人が、やっぱり調子悪いから、やっぱお腹の、治療も絶対必要なんだとか、で、だんだん増幅治療というのはだんだんできてきたわけで、ようやっと、臓腑治療もあって、歩行もあって、社交もあってっていうんで、まあ、医学として感染してくるという、そういう歴史を持っているというところです。水と、まあ、水と水の関わりという、水と水の関わりと、まあ、こういう字の関わりからだんだんこうイメージがこう出てくるということです。で僕たちはだから治療として何をすればいいかと、だんだんこう浮かび上がってくるわけです。この3ページ目の上の段、腹中上明という、お腹がいつもお腹が張ってて、ゴロゴロやっているという、お腹張ってるんですね、上明という。ボコボコって音がするぐらい、ガスが溜まってる人のことを、腹中上明と言います。で、お腹のガスが上の方に突き上げて胸が苦しくなるほどという、気道を小胸という、呼吸が苦しくなっていて心臓もバクバクしてきます。でその次はだんだんもっと上まで上がってきて、この呼吸が荒くなってきて長く立っているのが辛くなっているのを脳を吸引するという症例が、判定は、じゃあ大腸にありっていう判定にこうなったという。まあ、ここの、文章でいうと、あまり交換の資料はないんですけど、まあ、丸二で、ここが矢になっているみたいです。それは発音が似ているので、通用して、まあ、特に意味はないということです。で治療は、どこに治療するかというと、
工農研故郷常連と足の三人という三箇所の治療がいるというのが書いてあります。でこの門に対しては、まあ、昨日やったところですけれども、丸二で言うとこれは糞になっている。で丸三は変わらず門というところです。でも他の文章で言うとやっぱり門は明らかにこのもうこちらの方の間違いであって、方の源ということで、まあ、壺で言うと没王という。で没王ってどこかというと2つの説があって、心血という壺と肝源という説が2つあるということで、でここは糞って何かというと横隔膜の横隔膜の源というと、キュービのこと。下腹部にガスが溜まって、ぐるぐる言って、そのガスが上まで上って、胸まで突き上がって、なんか呼吸が苦しくなる。で、まあ、呼吸が喘いで長く立っていることが辛くなる。この原則と反する治療がここにもう一個あるという。脈診もしない。体も触らない。症状を聞いて、これ判定するというもう一つの治療法が冷水では行われているということです。必ず臓腑に病気を集中させて、この場合は大腸に蛇があるんだから、これを整えるための3箇所に針すればこのガスが取れて気持ちよくなるというふうに書いてあります。だからもう一つの脈診しない治療はここに存在するという、まあ、ここの大きな特徴です。あの先は言ってしまったのは脈診して表地法するというのが、まあ、スタンダードという大きな流れはあるんだけども、四時期編というところの人たちはそれ以外の治療として問診上項からで病気を判定して治療するという流派もあったという、全部臓腑に置き換えていく、症状を全部に臓腑のトラブルとして置き換えて、この臓腑をトラブルを治療するやり方があるということです。だから先ほどの、脈診をして治療するのは経脈治療の流れなんですけど、こちら臓腑治療の流れとして、まあ、この時代からもすでに二大流派はあったらしいです。だからこの人がいて経脈治療の人は脈診をしてみましょうと、でこれは分からない、こういう脈ですねという形になるんだけど、もうこの人たちは脈もするかしないかは分からないけど、症状からあこれは大腸の病気だから大腸を治してあげましょうと、でトントントンって治療して終わり、こういう人もいるんですよ。でこういうやり方で言うと意外と中医学によく似たやり方なんです。中医学に似たやり方が、まあ、こういう、だから根っこは同じなんだけども、臓腑にこう物事を整理していくやり方と、脈診をして経脈判断をしていくやり方の二大調理がもうここにあったという、二大調理ということです。まあだから基本はお腹がゴロゴロしているというのが基本で、これが発展してこういう症状にこうなっていて、ここを治せばいい。でここは問題は、大腸にあるんだっていう、大腸の治療をしてあげましょうという、まあ、これ全然経脈的な考え方なしということで、ツボというのがメインになっていて、放射というのもあんまり出てこないわけです。放射もね、ツボという、もうすぐこの病気にはこのツボ、このタイプの病気にはこのツボというような形で出てきます。で、取るツボは高の源と故郷下連と三里という。これでも固定された治療がもう完成しているという。で、故郷下連はなぜ取ったかというと、この大腸の下合血だからということです。で、なぜ三里を取ったかというと、これは、ここの
気が上昇して胸まで到達したので、それを下げるためにこの術を取っている。したがってこの全不能率に対する処方がいるわけで、おそらくだからこの辺の横隔膜が働きが悪くなってこの全不能率の治療をしたんだという、それで横隔膜の治療がここに入ったというふうに考えると、へその治療よりはこっちの微増値の治療が大事なんじゃないかというふうに考えられるのが一つだけども、こういうお腹があってここに問題があってどんどん広がっていってるならば、ここにポイントの治療が必要ないんじゃないかというので、これの治療でも問題ないわけです。むしろこっちの治療の方が大事かもしれない。僕もこういう人今一例抱えているんですけど、ここにやると気持ち悪くなるっていう、もう気持ち悪いのに、もう気が昇って胸をついて呼吸も苦しいのに、あんまりここをいじると本当に気持ち悪くなりますので、あんまりここいじれないっていう難しいところがある。今ここに今呼吸をしてるんですけど、こっちの方が無難というか、こっちの方が収まりがいいので、ここはこう昇らないようにここで引きつけておく。昇ったものに対してはこの足の三里で下に下げるという。でこの大腸の問題に対して大腸の下合血をここに取る、理論通りの治療法がここで行われている。これはなかなか素晴らしい治療をやってるなと思います。僕から見てもすごいいい治療をやってるなと思います。ポイントはだから一気に大腸にトラブルだという、見抜けた人がすごいということなんです。まあ、それから見ると、まあ、今回これを出したのは一応交換の治療ということと、例数の中でもいろんな治療が行われていたということと、まあ、経脈的な治療がメインだったんですけども、臓腑を考えた治療も同時並行で誰かが行っていたという。で、どちらもだからどちらが正しくてどちらが間違っているという問題じゃなくて、どちらも古い治療なんだということです。だから経脈の人から見るとこういう治療はなんかおかしいんじゃないかと思いますけれども、どちらも古い例数に書かれている治療ということで、まあ、その辺がちょっと分かってもらえればそんなにまあ問題ないかなとは思います。4ページ見ていただきたいんですけど、上の段の真ん中、これもよく出てくる言葉なんですけど、ね、これは交換でいうとこれがあるかどうかだけの違いだ。基本的にはこことここは同じという、その虚実だから、まあ、同じということで、まあ、交換資料は特に、まあ、客をどう考えるかだけなんですけど、ソモントレースによく出てくる言葉なんです、これ。ソモントレースによく出てくる。虚実を整えて、持ってその蛇を去るんだと。で、蛇を去るんだったら、蛇法じゃないかというふうに思うわけです。だけども、蛇を去るのに虚実を整えるっていうのが先にあって、虚実を整えさえすれば蛇は勝手に出ていくっていうふうな考え方がここにあるという。虚実を整えれば蛇は勝手に去っていくっていう。でこれは今言った四時期編という同じ編にあるので、四時期編はそのこういう五臓六腑を対象にした治療と虚実を調整する治療をどんどんやってたらしいということが、まあ、一つの推定です。でもう一つは出ていく蛇って一体何なんだっていう、皆さんがよく言葉で使う邪気っていう言葉を使うじゃないですか。何度も何度も使う割には意外と邪気っていう言葉で自分でちゃんと分かってないというので、もう一回ちょっと辞書を調べてほしいです。邪気の邪という、そこをまず見てもらいますと、一番目にはねじけて正しくないという不正というふうにも書いてありますね。まあ同じですね。不正横島という、まあ悪者とかで、4番目の意味として漢方で邪気を引き、病気を引き起こす要因というのが書いてある。病気を引き起こす要因って書いてある。それが基本的な考え方です。まあ一般の人が
考えているじゃあというのはこういうことで、専門的にはこういう意味を持っている。だから古典の人が使っていたじゃあというのはねじけて悪くて、まあ、不正と、まあ、こういう意味を持っているということです。ねじけて悪い不正という。で、不正の反対は正ですから、僕らからいつも考えるのは邪気というのは外から入ってなんか悪さをするというイメージがあったり、ここでなんか邪気があって、ここでなんかぐじぐじして悪さがあるというイメージが邪気という悪者のイメージですよね、完全に。だけど元々の意味は不正というだけなんです。で、不正というのは正の反対で、もうちょっと分かった言葉で言うと歪んでいるということなんです。まあ、漢字では歪みという字がこういう字があるんですけど、もうちょっと分かりやすく言うと邪というのは歪んでいるということなんです。で、もうちょっとそれを自己流に解釈するなら、兵があってこれに冷えていれば、もうすでに足が冷えていればすでにこれは邪ということになります。体温が 36.7 度があって、その中で平均してなくて足がうんと冷えていったら、それは邪というふうに見なせるわけです。で、これが悪さして何らかの病気を引き起こしているんだということですね。もちろん逆ですよね。これもあって、平熱に対してなんか非常に活化しているところもあった、もうすでにこれがすでに熱感がたくさんあったというところは、すでにこれが邪という存在であって、何も必ずしも外から入ったものではないという、この普通の一般的な人の考え方で、この熱も邪ということで、冷えも邪ということで、ということです。それからもうこれが発展していくならば、虚というのも邪でありまして歪んでいるわけです。それに対して実も邪であって、これも歪んでいるという、こういうふうに偏っているものを邪と見なしているということで、この邪というのをそういうふうに考えると、虚実を整えて邪を調整するというふうにも考えられるということです。一つにはだから脈診上の虚実を整えれば外邪は出ていくというのは普通にも読めるんですよ。普通に、まあ、普通に。それから虚実を整えて、その体の歪みを取り除くという、いろんな歪みがありますので、こういう歪みを取り除くというふうにも読めるという、まあ、これ外邪でもあってもいいし、体の歪みというふうにしても取れるということです。あの江戸時代の腹心の本を読んでみると、なんかこういうところに蛇があるとかってよく書いてあるんですけど、なんか触ってもなんか外蛇がありそうな気がしなくて全然分かんなかったんですけど、もうすでにここが硬いという、他のところに比べて歪んで硬いというものはもうすでに蛇と表していいわけなんですよね。簡単にこれ使っていいわけなので、なんか手にビリビリ感じる蛇っていうのもあるんですけど、そういう表現する先生もいるんだけども、普通に考えればただ他のところに比べてここが硬くなっていれば邪というふうに判断する先生もいたらしくて、そんな難しいことじゃなかったのに、僕は勝手にビリビリ感じるものイコール邪というふうに思ってたので、こういうことが全然こう分からないということです。いわゆるだから総合すると何らかの所見が見出されたという、異常所見が見出されたことが邪ということになる。まあ、異常所見が見出された場合というのは、そうするとすごくも邪ということが幅広く理解できるわけです。この頭でまたそのと例数を読んでいくと、スルスルと解けるところと、やっぱり解けないところがあるんですけども、邪というものをどうやって考えるか。だけども、皆さん邪という言葉も知ってるし、学校でも教わったし、自分でもそう思ってるから、およそそういうものだと僕なんかも勘違いして何十年経ってるわけですけど、ちょっと仕事をして辞書をめくれば必ずしもビリビリするものが邪というふうには書いてないわけです。どちらかで歪んでいるものが邪ということなので、今ふうに今やると異常所見ということになる。
まあ、僕らが患者さんにここに蛇がありますとかって言ったら患者さんもみんな悩みますので、僕のところでは異常所見がありますという、硬くなってますとか冷たくなってますっていう表現になって、じゃあという言葉は使わないという、じゃあと言われても困るじゃないですか、邪気がありますって、私あるんですかみたいな、これ私そんな悪者ですかとかってなっちゃいますので、普通の人は邪気って言葉は嫌いですから、まあ、言わない方がいいです、邪気っていう。あと、まあ、今出てきた大腸に邪は大腸にありって書いてあって、大腸 もう使えなくなってきて、私大腸が悪いんですから、じゃあ検査していきましょうかってなってきますので、結構難しいものがある。まあ、これはここで歪みは、まあ、大腸にありという、まあ、これを言葉上はこういうふうに呼んでいく、そこに邪気がこうビリビリ入っているという意味では僕は解釈しているということです、まあ、大腸という言葉、その隣のところは飲食下らず、なんか食べたものが全然下に下がっていかない、その横隔膜のところで滞っているという症例ですね。各塞がりて通せず、なんかもう上げるととまって、それは蛇は胃管にあり、もう胃管の管という字が丸二の対処経では管になっている、まあ、中間の管という字なんですけども、昔はこれとこれは同じだというふうに考えている、というのはチューブ状のものというふうに考えていたということですね。それから、その段の一番後ろの蛇は三章の訳にありという文章ですけども、三章という字が丸二では肉付きがついています。これが元の古い字で、これは後から三章のためにつけても作ってもらった漢字ということです。別に特別な意味は何もないという、三章のために体の一部という意味で肉付きつけてもらって三章になったものです。もともとは三章という書くんですけども、これは物が焼け焦げた時に使う字なんですけども、それで忙しくなったので字を新人さんを据えてきて、新人さんに三章だけやってということでお仕事をお任せしたという字で、後から出てきたんです。ということで、まあ、交換というのはちょっと専門的になっていくんですけれども、こういうふうにして読んでいくと、まあ、スルスル解けるところがたくさんあるという。一つは辞書を丁寧に調べるということが一つ。もし余裕があって広げていきたい場合は、これ交換という作業を比較しながら読んでいくと、割とこう面白く読めるということがたくさん出てきますので、こういうことをするかしないかによって、面白みが変わってくるという、だから現代語訳した本をただずっと読むのは意外とつまんないです。多分読めないと思うんです。みんな買ったまま全然読まないのはそういう理由だと思います。やっぱり自分の力で現代語訳を参考にしながら一歩一歩進めていくという、こういう作業をしていくとすごく面白くなりますので、まあハマる人はその日からハマるし、慣れてくるまで何年かっていう人もいますけれども、僕なんか10年ぐらいかかりましたけども、まあ遅くとも10年には慣れてくるから、そういうつもりでやってほしいと思います。だんだんこう治療方法っていっぱいあるんだなという、冷水の時代もいろんな治療をやってたんだなというのが分かってきますので、脈診だけの治療が古いだけじゃなくて、いろんな治療もやってたんだということですよね。こういう冷静な目でもう少しこう治療というのを考えていかなきゃいけないかなと思っています。先生が話されてた古い治療というのをもう一回話していただけませんか。あ、はい、わかる。古い治療って冷静の中の古いっていうと、まず脈診をしてないっていう、で体を丁寧に触って手として関節虚実を見つけて、それを治療して整える治療が古い治療。そこに脈診という秘密兵器が見つかって、脈診を先にやって昔ながらの治療を後でやるというのが見つかる。でその脈診がだんだん上手になってきて、手首だけで見ることができたので、それを積極的に使って、それが最初にやって、古い治療をだんだんやらなくなってきたというのは、新しい古い治療という、
ものです。経脈を使った治療で、同時並行的に臓腑を対象にした治療も行われていたということが分かるということです。そういうことです。そしたら古い治療で、よくその体をその触ってみて、やっぱり虚実をやっぱり整えるっていうのは基本としてあったわけですね。そうですね、虚実と寒熱という、うん、そしたら虚心十二弦の遮血、白骨っていうのは、その場合一番古い治療に属する治療。白骨は古い治療です。で、新しくなるに従って白くするまでもなくて、虚実調整すればやる必要ないんだっていうようなふうにだんだん発展していきます、うん、そしたら中医学なんかの白くの本をなんか読むと、普通日本でいうとこの補血だとか遮血から血をその、白くしてるっていうふうなやり方を中医学の本の中でよく見ることあるんですけど、それはそれが一緒になっているような治療を現代の中国で発見したって、こういうふうに解釈していいんでしょうかね。中国で今やってる白くはどういうものか僕もよくわからないんですが、もうやってる人はまれだと思うんですけれども、まあでも昔ながらの治療の一種だと思います。はい、わかりました。ちょっと質問2つあるんですけども、はい、まずその先ほどの、古い治療っていうことなんですけども、まあ、私長年中医学やってて、その中医学ではよくこう四神合算っていって、四神を合わせて、その総合的にこう、まあ、診察治療するってこう言うじゃないですか。一見するとその四神合算っていう考え方とか言葉っていうのは非常に美しいんですけども、うん、実際問題その、だんだん私もこうそれに違和感を感じてきて、で、なんで違和感を感じてきたかっていうと、やっぱりその針に合った診断方法っていうんですかね、うん、針の特性が活かせる診断方法があって、うん、針灸で臨床するにはそれを面にした方がいいんじゃないかってだんだん考えるようになったんですよ、で、先ほどその古い治療って言ったんですけども、それは単純に古い治療って言っていいのか、逆にそれがその針を運用するにあたっては一番こうフィットする治療っていうか、実はそのメインにした方がいいんじゃないかっていうふうに私はどっちかと考えてるんですけども、それは例数の中ではっていうか、宮川先生の考え方も含めていかがですか。結局古い治療というのは触診を重視するというのが原則ですので、私は同じような意見で、それが基本になると思います。針灸の基本は丁寧に触るという、でその後に脈が取れるようになったので脈診というのが進んできたんですけども、でも基本は丁寧に触って寒熱調節を見つけられてツボを発見できるか、要するに首藤先生の話と同じことなんですけど、ツボが見つかるかどうかということが大事なことであって、まあ、できれば脈診は次のステップとして頑張ってほしいという、僕の気持ちはそう同じということです。でもう一つなんですけども、先ほど、まあ、資料でいうと3ページの腹中上鳴して胸に気を突き上げてって、大腸にあると、で治療血が、まあ、故郷下連と三里といわゆる横隔膜というんですか、うん、で、まあ、これがどちらかというとこう中医学的というか臓腑的という風なんですけども、まあ、その中医学の場合は良くも悪くももうその病気の原因をその五臓に当てはめてしまわないと治療ができないという側面がちょっとあると思うんですよ、うん、でこれ今見ると例えばこう、呼吸系の症状が出てるから五臓で当てはめるんだったら肺だと思うんですけど、ここではその肺じゃなくて横隔膜を治療しろっていうふうに出てるじゃないですか、うん、だからその霊数の時代は確かにその臓腑治療と経脈治療っていう二大看板があったと思うんですけども、その臓腑とか経脈とまた違っ
でいろいろなこう体の箇所を見ていくというか、うん、そういう考え方も結構あるような気もするんですけど、うん、それはどうですか。でこの症例でいうとやっぱお腹見てたに違いないと僕は思います。お腹見て下腹部がポコーンと腫れてて叩いたらポコポコ高温がすると、これすごいガス溜まってて上ってお腹気持ち悪いでしょうって、もうお腹触れば分かりますので、でも確実にこの先生は腹診をしていたというのは推測できます。じゃなくてこの話だけから見るとやっぱり今言ったように肺のトラブルかもしれないし、僕はもう他の異常かもしれないっていくらでも推測は可能なんですけども、これでバシッと大腸のトラブルといったところによればこれ絶対腹診をしていたというのは間違いないところで、この症例から言うとだから腹診はもう当時行われていたというふうに僕は勝手に考えるということです。でだから脈診だけじゃなくていろんな診察いろんな治療法を、まあ、当時はいろいろやってたんだなという、病気に合わせてやってたんだなというのは、まあ、そういう感想を持っています。ありがとうございました。ありがとうございます。もうレッスンの時代にすでにいろんな 今の質問の中にもありましたけども、治療方法があったということで非常に興味深く私も拝聴いたしましたけども、その診断の中でまた今日私初めて知ったのは邪というところですね、必ずしもその実とかいう感じにして不調的に考えないということで、非常にこう目から鱗が落ちたような感じで思ったんですが、一つその、まあ、この時代からすでに臓腑の病というような感じ方にはあったとすれば、その虚実をですね、虚実という考え方をおそらく虚実以前宮川先生が古代の虚実の考え方ということをまとめていらっしゃいましたけれども、いわゆる触るところから始まって虚実の認識から脈の虚実に行って、それがその臓腑の虚実という考え方が始まったのはどのような、もうこのすでに霊数の時代から虚実という概念が臓腑にあったのか、それともそれはかなり後になってからなんでしょうか。その辺は僕も微妙なところです。割と後の方なんですけれども、レースの時代あったかどうかがわからない、でも結構後のことというふうには思っています。お腹が調子悪いんじゃないかっていう推定で意外と難しいんじゃないですか。外は触ればわかる、脈も触ればわかる、お腹の中がどうなってるかっていうなかなかわかりにくいので、技術がどんどんレベルアップして診察法が確立したということで、もう少し後の方になると思うんです。ちょっとそこは分からないということで、やっぱりレースの時代では必ずしもその臓腑が虚であるとか実であるとかいう考え方はしてなかったというふうに、いやしてあるかもしれないけど、まあ、断定するまで僕もよく勉強してないというところで、ありがとうございます。